怪我人とかね、コロナで離脱した人たちをね、の代わりっていう選手がね、たくさん出てきたっていうところはありますよね。自分が3軍2軍っていうところでやらせてもらってね、まあある程度性格とかそういうのも分かってるんで、あの代わりの選手っては使いやすかったと思います。離脱した選手に代わり、かつて指導した藤本チルドレンの活躍で前半戦首位で折り返したホークス。そんな藤本監督が選ぶ前半戦打の MVP は？打線だった柳町ですね、はい、前半開幕からねずっと飛ばしてくれて、まあ最初はねスターティングメンバーじゃなかったんですけど、まあ、栗原の怪我とかそういうのが出て、結局はレギュラーも取りつつあるんでね、まあ、そういう意味では柳町の活躍なくして今の位置にはいないんじゃないかなと思います。柳町選手にその後半戦求める役割としてはどういったものがありますかね。そうですね、右左同じような感覚で打てるようになればレギュラーになると思います。一方、前半戦投手の MVP に名前が挙がったのは、やっぱりピッチャーの MVP は大関かなと思います。打線が石川で、それにプラス東浜っていうところはね、もうしっかりと結果を残してくれてるんで今の地位にいると思うし、それにプラスね、大関、横綱こと大関ね、これがやっぱりローテーションにハマってくれましたよね。まあ、これが一番僕は大きかったと思います。中継ぎ陣ではどなたになりますか。まあ、当然藤井ですよね、はい、投げるたびにそのメンタルが強くなってきたかなっていうところがすごく感じますね。コントロールも安定してるし、今はもうね8回任せられる投手になってくれました。前半戦はね、先行逃げ切り方のチームだったと思うんですが、後半は粘り強く、先行されてもなんとか粘りと逆転できるようにね、そういう粘り強いチームにしていきたいと思います。後半もよろしくお願いします。